今日は新作のサンリオフルツシークレットキホルダー開封するよ。欲しいのはいつも通りキテイカマイメロです。全部で8種類あるので1つでも来てくれたら嬉しい。おーマジか、ありがとうございます。来ていきました。後ろ側も可愛いです。こういうデザインめちゃ好きです。はい、もう満足ですが、よくバーってピンクシェル来てほしいです。待っていいですか。ありがとうございます。マイメロ来ました。イチゴになっちゃってるマイメロちゃん食べたい。もうすごい満足です。さあラストはどなたが来てくれるのでしょうか。待って、運量すぎて明日事故に遭うみたいです。キティちゃんコンプしました。リンゴになっちゃってるキティ可愛すぎる。開封結果こちらです。運量すぎじゃないですか。ぜひ可愛いので皆さんもゲットしてみてね。